EX チャレンジ1です。今回は全ステージやシュリーを使い、EX4 まで同じメモリアをつけます。いいですね。了解です。お任せて。いきます。これで。お任せて。私ですね。頼みます。オッケーです。いきますよ。これです。可愛く決まりましたね。ここで決めポーズを。EX チャレンジ2です。お任せですね。これですね。加減はなしで。おまけ。一徹がめさん。今かな。やっと。お任せして。私ですね。いいですね。頼みます。オッケーです。いきますよ。これです。これですね。これですね。加減はなしで。ここです。この道が。少し疲れましたね。炭酸飲みたいです。EX チャレンジ3です。私ですね。これですね。捨てないです。おまけ。お任せですか？お任せですね。頼みます。オッケーです。加減はなし。これです。たわいもなかったですね。EX チャレンジ4です。了解です。お任せて。私ですね。捨てないです。おまけ。私が行きます。任せて。お任せですか？これですね。頼みます。オッケーです。いきますよ。できるはず。最後だよ。了解です。お任せですね。捨てないです。これが望み。たわいもなかったですね。EX チャレンジ5です。
EX5 は頻繁に呪いを付与してくるため、呪い無効のメモリアは必須です。タルトファイナルバージョンは呪い無効のアビリティを持っているため、今回のサポートキャラに適してます。敵の防御がとにかく硬いので、クリティカルで HP を削りましょう。導きのままに信じます。祈りをこれも逃がさない。宿泊をして一緒に OK です。いきますよ。おまけ。お任せして何を導きのままに頼みます。お借りします。いきます。これも逃がさない。祝福星ですか？これですね。一緒に OK です。加減はなしで。これです。お任せします。何を頼みます。お借りします。祈りをこれも逃がさない。祝福をしてですね。一緒に OK です。正解です。たわいもなかったですね。お疲れ様でした。よく頑張りましたね。ご視聴ありがとうございました。